休日に共産党の機関紙を配ったとして国家公務員法違反の罪に問われた元国家公務員2人に対する裁判の上告審判決で、最高裁第二小法廷は7日、上告を棄却しました。これにより、二審で無罪を言い渡された社会保険庁の元職員、堀越昭夫被告59歳の無罪と、二審で罰金10万円が言い渡された厚生労働省の元課長補佐、宇治橋真一被告64歳の有罪が確定します。政治活動で訴追された公務員の無罪が最高裁で確定するのは今回が初めてです。この裁判では政治活動を幅広く禁止し刑罰を科すことが表現の自由を保障した憲法に違反するかどうかが争われました。自分のビラ撒き行為がね、正当と認められたが、世田谷事件では有罪であり、この点で納得がいかない。世田谷事件の有罪が不当なんだということをですね、はっきりさせてもらいたいというふうに思っています。多くの皆さんのご支援があったからこそ、今日の到達点になったんだろうというふうに思います。本当にですね、今日の判決はひどいもんですね。これが最高裁の判決なんですか。40年も前の猿払判決から逃げ回ってついつま合わせの有罪と無罪の判決を出したということをまず許せないと思いますね。私の、職務についてですね、そういう恐れがなかったということはキャリアの課長がお二人、証言をしていただきました。そういった実際の公判の中で述べられたこと、それをですね、全く無視をして管理職的という言葉を使って、私を有罪にしたということは極めて許されないと。こんな判決ではですね、本当に国家公務員は浮かばれません。